じゃあこれからスロッピークゴーヤーと中華鍋でチャーハンを作ります。まずは油で鍋を焼きます。で、油が鍋の上部に熱したらで、卵投入。ご飯投入。ご飯が硬くて全然ほぐれない。ご飯が硬くてほぐれません。さあこんなもんかな。
はい、出来上がり。